源氏物語イラスト役の愛です。この動画は大学受験のための古文速読トレーニングです。イラスト訳本編では原文の後に現代語訳が流れます。その後浮き出るイラスト訳で状況をイメージし、古文目線を鍛えていきましょう。イラスト訳はどこからでも見られます。また後半では文法や知識についても解説していますので、最後まで見ていってくださいね。それではイラスト訳本編のスタートです。第3章うつせみの第18話です。光源氏は人妻のうつせみと一夜を共にします。しかし彼女はそれ以降彼の求愛を拒み続けます。源氏は弟の小君の手引きで再度忍び込みますが、うつせみは小内着一枚だけを残して寝床から抜け出したため、源氏は後に残った野木場の小木と仕方なく一夜を共にしました。二条院へ戻った源氏は彼女の残した小内着を手にして眠ろうとします。ではこの後の展開を言ってみましょう。小君を御前に伏せて、よろずに恨み、勝は働いたもう、あこは老うたけれど、つらきゆかりにこそ思い初まじけれ。とまめやかにのたもう、いとわびしと思いたり、しばし打ち休みたまえど寝られたまわず、御すずり急ぎめして、差し生えたる御文にはあらで、鳩神手習いのように書きすさびたもう、うつせみの身を変えてけるこのもとに、なお人柄の懐かしきかな。と書きたまえるを、懐に引き入れてもたり、かの人もいかに思うらんと、愛おしけれど、方々お申し返して、御ことつけもなし、かの薄絹は小内着の糸懐かしき人がにしめるを、
く鳴らしてみいたまえり。お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要語語はこちらです。また、文法事項はこちらです。今回、うつせみの和歌が出てきましたね。光源氏が彼女の小打ち木を抱きながら思いを馳せて読んだ歌です。うつせみの身を変えてけるこのもとに、なお人柄の懐かしきかな。うつせみというのはセミの抜け殻のことです。彼女が小打ち木一枚を残して光源氏の予売から逃れるように抜け出したことをそのように例えています。なので、のは何々のようにという比喩の意味です。うつせみのように身を変えてしまったその木のもとに、木というのはセミの抜け殻が残された場所である木の隠語ですが、このもとにと読んで、私のもとにという意味とかけられています。それでもやはり、あなたの人柄が親わしいことだなあ。人柄というのは、彼女の人柄にセミの抜け殻の意味をかけた掛け言葉。あなたの抜け殻であるこの小打ち木があなたの人柄のように忍ばれる。掛け言葉を用いることで随分余剰が深まりますよね。さあ今回も第3条うつせみからのイラスト訳でした。第1条起立簿からここまでの再生リストについては説明欄のリンクに貼っておきました。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。最後までご覧いただきありがとうございました。何かお気づきのことがあればコメントいただけたら嬉しいです。それではまた。